ブロードウェイクラブの宮城雄二です。ブロードウェイの歴史は1730年代初めに現在のウォール街の西を走るブロードウェイに最初のプレイハウスが作られたことに始まります。そして1899年、オスカー・ハマースタインによって42丁目と7番街の角に現在の劇場街では最初の劇場になるヴィクトリア劇場が建設されました。42nd Street、2001年5月にオープンしたリバイバル作品で、2001年度のトニー賞ではベストリバイバル賞を獲得しています。オリジナルは1980年から10年近いロングランを果たした名作ミュージカルです。ストーリーは1933年のワーナーブラザーズの同名ミュージカル映画をベースにしたブロードウェイシンデレラを描いたバックステージミュージカル。ニューミュージカルプリティレイディのオーディション、オーディションを受ける勇気がない主人公のペギーは1時間も思案し、結局オーディションに遅れてしまいます。女好きのビリーの計らいで振付家のアンディの前で歌うことができたものの、結局遅刻を理由に失格してしまいます。ところがオーディション会場に忘れた財布とお守りを取りに行ったペギーは、脚本家マギーやリハーサル中のコーラスガールと親しくなり、一緒にダンスのステップを練習します。そんなところに演出家のジュリアンが入ってきます。ペギーの才能を見抜いたジュリアンは追加キャストとしてペギーを採用します。ブロードウェイでのオープンに先駆けてのフィラデルフィアでのトライアウト、プリティレディで主役を演じるドロシーに誤って怪我をさせてしまうペギーは即刻演出家から首を切られてしまいます。主役の怪我でブロードウェイでのオープンが危うくなったプリティレディを救う白羽の矢は意外にもクビになったペギーに巡ってきます。このミュージカル版 42nd Street は映画版の舞台での再現を目指していたため、万華鏡のようなビジュアル効果など映画版の振り付けをしたバズリー・バークリーの代表的な振り付けをそのまま取り入れています。またオリジナルが公開された1980年には総勢54名のキャスト、制作費300万ドルとそれまでのブロードウェイミュージカルにはない大掛かりな制作規模で話題になりました。リバイバル版がオープンした年はセプテンバー11、つまりワールドトレーセンターのテロがあった年です。テロ後大きなダメージを受けたブロードウェイの興行ですが、アメリカンドリームを歌い上げた 42nd Street は打ち沈んだニューヨーカーたちの心を癒し、またブロードエンターテインメントの活力の牽引役を果たした作品の一つでした。